た戦ってる。私を投げ止めてください。まさかグリーザのやつ、自分ごとジレンを落とすつもりか。決めろ、悟空フリーザー。これが信頼、第七宇宙の力。ジレン！フリーザー。おっと、あなたからの礼なんてよしてください。